します。これ店長さん。はい、じゃあ本ちゃん行ってみましょう。じゃあ行きまーす。回してください。はい、じゃあ5秒前です。4、3、2。もう一回行きます。もう一回行きます。これなんかうちのせいですか？いや、消防のあれが今入っちゃう。はい、じゃあ行きまーす。よーい。まだしばらくなりますか？行ってみましょう。行ってみます。行ってみます。行けるようだ。はい、よーい。また。はい、よーい。こんにちは。いらっしゃいませ。こんにちは。今日はね、ハゼですね。どうしようかな。合間が縫えれば。合間が縫ってやってみようか。同じタイミングぐらいで来てるんで、なってすぐぐらいで。次なったら待ちます。はい。一向にならなかった。あれで終わりっていう。でそんな感じです。じゃあ行っちゃおうか。行ってみよう。はい、どうもお願いします。はい、じゃあ5秒前です。4、3、2。今日はですね、ハゼを釣りたいんですけども、初心者でも釣れる道具ありますかね。はい、じゃあ行きます。はい、もう一回行きます。5秒前。はい、行きます。あとインサート入れて、店長、マイクいただきます。リンドでビール買ってきてや間が持たなくなってきました。間が持たなくなってきた。よかあれどこ行っちゃった？箱。これ持ってくように。そんな大量に釣って帰らないといけないんだね、今日は。これいっぱいにしていただいて。3、はい。先生、上品な味ですね。美味しいですね、これは。釣った時の姿はグロテスクだけど、いい味だよね。どこにありますか？2ページ目です。はい。時の姿がいい時にいいんだったら2のままでもいいですよ。了解です。了解です。はい、じゃあ行きます。じゃあ回します。はい。はい、回りました。はい、じゃあ5秒前です。4、3、2。先生、台本一回見てください。釣った時の姿はグロテスクなんだけど、味はすごくいいよね。いや、すごくいいね。釣った時の姿はグロテスク。はい。はい、じゃあもう一回いきますよ。回りました。はい、5秒前です。4。すごい上品。はい、もう一回いきましょう。はい、フライがちょっとなくなっちゃうんでごめんなさい。はい、まず行きましょう。はい。じゃあ行きますよ。行きますよ。で、はい、はい、行きたいと思いましょう。はい、はい。ダメね。先生の方見ない方がいいよ。はい。これ短くはならないですか？ならないです。これは短いです。短いです。1行しかないんです。短いです。ちょっと待ってくださいね。じゃあ回しますよ。大丈夫？先生見えます？